皆さんこんばんは、りさです。最近ですね、特に夜のスキンケアを見直したので、今日は私がやっている夜のスキンケアを紹介していこうと思います。クレンジングをクリームタイプにしたりとか、ちょこちょこ変えた部分はあるんですけど、大きく変えたっていう部分が、こちらを夜のスキンケアに取り入れたことです。それがこちら、パナソニックビューティーから出ているイオンエフェクターです。これめちゃくちゃ流行りましたよね。街中で見かけることもめちゃくちゃ多かったし、すっごく売れた大人気のものだったんですけど、これがさらにパワーアップして、なんと新しいモードも追加されたので、そちらも紹介しながら私の夜のスキンケアをやっていこうと思います。ではビデオスタート。はい、今顔洗ってメイクを落としてきました。それでは早速スキンクリアモードからやっていこうと思います。まずはスキンクリアモードで拭き取りをしていきます。まずは最初にここに拭き取りのコットンをセットしていきます。コットンをここに乗せ、付属のこちらをこんな感じで拭き取り用コットンのセットが完了です。先にコットンをセットしてから拭き取り化粧水を乗せていきます。コットンにたっぷり染み込ませます。スキンクリアモードに設定していることを確認します。で、ここの部分を握ってブブッという音がしたら、しっかりスキンクリアモードで拭き取りが行えているという証拠になります。で、この時に優しく肌を滑らせていくような感じで拭き取っていきます。はい、拭き取りが終わりました。終わった後のコットンがこんな感じです。ちょっと見えにくいかもなんですけど、三角だった部分がちょっと黒っぽくなってますね。メイク落として洗顔もしっかりしたんですけど、本当に毎回汚れがつきます。だから本当に自分の手洗いだけだと汚れがしっかり落とせてないなっていうのを毎回これを使うと感じます。はい、次はですね、なんとパッです。で、皆さんも動画見てくれてる人はわかるかと思うんですけど、私すごくパックが大好きでよくやるんですけど、こちらはパックの上からも使うことができます。パックに使うときはこの面をパックの上にそのまま当てていきます。はい、パック装着完了です。このパックをつけた時のモードはリズム保湿モードなんですけど、この隣にね、音感イオンレベルっていうのがあります。ここで調節することができますね。温熱1、2、3段階、イオンが1、2段階で、私はこれはだいたいいつも温熱マックス、イオンマックスでやります。ではセット完了です。早速やっていきたいと思います。さっきは滑らせるようにやっていたんですけど、今度は少し動かしながら押し込んでいくような感じで当てていきます。ちなみにこのリズム保湿モードっていうのは、手塗りの約 1.7 倍角質層に浸透させてくれます。しかもこれね、すごくて、この面が温まるのがめちゃくちゃ早くって、このパックの上からでもあったかいなーって感じるぐらい結構熱を出してくれて、すぐに温まってくれます。はい、終わりました。そしたらパックが終わったら次は乳液をやっていきます。化粧水やパックもそうなんですけど、ビタミン C 系が入っているものはブライトニングモードでやると、普通に手で塗る時よりも約 1.5 倍も角質層への浸透が良くなります。なので皆さんがお家で使っている化粧水だったりパックの成分を見てモードを選ぶといいと思います。で、次に使っていく乳液はビタミン C 系のものが含まれているものなので、ブライトニングモードを使ってやっていこうと思います。まずは手に出して、で、こう五点置きってよくありますよね。そんな感じで乗せていったらいいんじゃないかなと思います。はい、で、最初肌に乗せて広げて、コットンを使用するのは拭き取りの段階と、あと化粧水の段階だけなので、この段階はさっきのパックと同じようにこのまま面を当てていきます。で、モードはさっき言ったようにブライトニングモードを使いたいと思います。こちらも同じように横に少し動かしながら押し込んでいくようなイメージでやっていきます。はい、では次仕上げをやっていきたいと思います。仕上げはクールモードです。これがね、新しくついた機能になります。で、美容液をですね、こうさっきと同じように5点置きします。で、広げてからまた同じように使っていきます。こちらのクールモードを当てながら肌の引き締めを行っていきます。本当使った人は分かると思うんですけど、めちゃくちゃ温まるのも早いんですけど、冷たくなるのも本当に早いんですよ。
こういうタイプのものって今までもちろん使ったことあるんですけど、これだけ温まったり冷たくなったりの切り替えが早かったりとか、しかも同じ面で温冷を切り替えられるっていうのはすごく便利だと思います。はい、ではやっていきます。本当に超冷たいです。さっきまであんなに暑かったのにあっという間に冷えます。こうたくさんね、美容液とか塗ってきて最後にキュッと仕上げていく感じがすごく気に入ってます。本当にこれからの暑くなってくる時期とかにめちゃくちゃいいんじゃないかなと思います。ドライヤーとかするとめっちゃ顔が暑くなったりとかするので、そういう時に特にいいんじゃないかなと思います。はい、これで完成です。こう仕上げてキュッと肌が引き締まった感じがします。で、これだけでもいいかなとは思うんですけど、私は最後にこの後クリームをのせていきます。はい、これで夜のスキンケアは完了です。はい、これで夜のスキンケアの流れは終わりです。実際にまた肌の調子が悪い時があって、その時にこちらを使い始めたんですけど、なんか同じスキンケアを手で塗ってた時よりもこれを使ってやった時の方がなんか新しいものを使い始めた時みたいに感じて、直接ね肌にどれぐらい入っているのかって実際に目で見ることってできないんですけど、見た目だったりとか、あと化粧ののりとか、こう専用のものを買うんじゃなくって、自分が今使っているものをより効果的に使えるっていうところがすごいいいかなと思いました。今ね肌にすごい合ってるなっていうスキンケアをしている人もよりいいなって感じたりとか、高いスキンケアをやっぱりずっとこう使い続けるのはなって思ってる人だったり、今ね自分が持っているスキンケアでより浸透を高めてくれるっていうのがすごくいいなと思いました。あととにかく毎回なんですけどびっくりするのがスキンクリアモードですね。やっぱり洗顔ちゃんとしてるつもりだったんですけど、毎回こんだけ残ってるんだなっていうのを実際にこう目で見ることができるので、やっぱり毎回洗顔した後驚きます。あと特にアイシャドウだったりとかに入っている細かいラメとかって結構こう残っていることが多いみたいで、それがあのくすみとかにつながってきたりもするので、このスキンクリアモードでしっかり落とすっていうのはすごく大事だなっていうのはポットを見ていつも思います。あとパックの上からできるっていうのもパックマニアとしてはすごい嬉しいなと思います。まあ、パックもちょっと動画の中で触れたんですけど、そのパック自体にビタミン C 系が入ってた時はブライトニングモードでやった方がより浸透がいいよとか、モードによってより効果的に使えるっていうのもあるので、この4エフェクターを使ってからはよりこう何が入ってるのかなっていう成分とかをしっかり見るようになりました。あと最後に追加されたクールモードなんですけど、これはねとにかくすごくて、あっという間に暖かくなったりあっという間に冷たくなったりっていう、こうヘッドをこう取り替えなくて切り替えられるっていうのはすごい楽だし便利だなって思いました。で、実際にやった後こうキュッとする感じっていうのかな、やっぱり肌が引き締まってるなっていう感じがするので、新しいモードもぜひ試してほしいです。それでこうスリムでコンパクトなどでこう旅行行ったりとか持ち運びもできるし、旅先でも使えるからすごい便利だなって思いました。私が今日この動画で紹介してきたメニューも、まあ10分ぐらいで終わるメニューになってるので、今日は時間がないんだよっていう時はモードを減らしてみてもいいし、毎日続けやすくてめんどくさがり屋の私もちゃんと続けられています。ぜひね気になった人はチェックしてみてください。最後まで見てくれてありがとうございました。ではまた次のビデオでお会いしましょう。バイバーイ。